も日立南海近鉄をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は中港方面味原駅です。次は大木前、お出口は右側です。お降りの際、運賃乗車券はお近くの乗務員にお願いいたします。なお、列車とホームとの間が広く空いているところがございます。お降りのお客様は足元にご注意ください。次は金上、お出口は右側です。まもなく金上、お出口は右側です。一部列車とホームの間が広く空いているところがございます。お降りのお客様は足元にご注意ください。お待たせいたしました。下り列車です。お出口変わりまして左側です。お客様にご案内いたします。中港より先の味ヶ原方面へお越しのお客様、
次の中港駅にて後ろ1両を切り離しいたします。なお殿山、平磯、美濃浜学園、磯崎、味ヶ原へお越しのお客様は進行方向1両目または2両目をご利用ください。あらかじめご移動を願います。まもなく中根お出口変わりまして左側です。
野鉄橋、お出口は右側です。お降りの際、運賃乗車券はお近くの乗務員にお願いいたします。お出口は右側です。ご案内いたします。次の中港駅にて一番後ろの3両目の車両を切り離しいたします。なお、中港より先の味ヶ原方面へお越しのお客様は先頭車両および2両目をご利用ください。中港お魚市場、また大洗方面へお越しのお客様は次の中港でお降りください。国営立海浜公園までお越しのお客様につきましては、このままご乗車していただき、終点の味ヶ原でお降りください。ここだけは内勤がいるんですけど、なんでまもなく中港です。お出口は右側です。運賃乗車券は降りましたホームの向かい側にございます改札口へお持ちください。お降りの際、車内にお忘れ物落とし物なさいませんようご注意ください。まあ、終点です。なんで
口は右側です。平磯お出口は右側です。列車とホームの間が広く空いているところがございます。お降りのお客様は足元にご注意ください。
右側です。お降りの際、運賃乗車券はお近くの乗務員にお願いいたします。
阿字ヶ浦阿字ヶ浦です。お出口は右側です。降りの際、車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。本日もひたしな海浜鉄道をご利用くださいましてありがとうございました。